Oh,
ったのだ。知らぬ海墓に着くには浅すぎる。日が霧のように溶け込んできたので、天と海がその時ゆっくりと入れ替わったのだ。天と海がその時ゆっくりと入れ替わったのだ。天と海がその時ゆっくりと入れ替わったのだ。
あなたの声の瞳に時期の国からはるばる出てきたこのまま城の中家族4人で招待されて出てきたごちそう一人で食べましょう七面鳥マイクと多くてカチャカチャ音が楽団たちが踊りましょう門番たちのラッパが鳴ってライオン昔のサバンナして森の上の木の上のてっぺんからあの猿が見ている君の言葉も僕の頭に君の手も僕の目に君の耳が僕の腹に君の心が僕の涙にそろそろみんなさよなら私ははるばるまた旅へ生きてきます幸せ持ってお土産どっさり家族の元へこれから皆さん大変な地獄のような毎日で涙ポロポロ血と汗流して苦しみの毎日が続くでしょう困ったら困ったら手に持ったトランプカードでボタンを押してよ俺に電話をかけたなら西にいる僕は東へ東へいる僕は北へ北の僕は南の島までイルカに乗って飛び込む南の島にイルカに乗って飛び出し心に飛び込んだ青い心の海で踊ってきたのはココナッツおっぱい託してるダンサーだ京栄さんの疲れ様って笑ってる飛行機搭乗口から降りたら花束持ったフラダンサー最後の問題解けますかハワイに行きますどの最後の問題を解けるものなら解いてみろ日本ゲータのおじさんは土に眠るドラゴンに一緒にああ太鼓を鳴らして空へ竜巻鳴らして五軒に五軒に三軒に力を風任せどこから風が吹いてるどこから夢は見ているどこから愛が漏れてるのどこから水飲んでベイロンな動物いっぱい死に間際みんな涙目集まってバナナの葉の上のベッドの私は涙をこぼしてた溢れ出す涙の海で人々溺れてみんなで天国タイタニック号みたいな船で一三つの川をみんなで腹を抱えてしゃれ込め肉は腐れ道端に看板に落ちてる自分の肉食べてしゃれ込めのエビバディ笑ってる今日も一緒に踊ろうよ歌おうよなんで君は早帰るどこに帰るの船の上でイルカは出番を待っている北の島から南の島から引きずる国が見ているの旅をしましょう旅をしましょう最後はみんな待っているそろそろパパ帰ってきたらあんたを好き
り栄えじゃなかろうに、どこの警察捕まるの。パパは出そう得意のプロだから、絶対あいつは死なねえと、うちの息子が笑ってタバコを吹かして、一緒に回りっぱなすっている。熊本ベランダ戻って二人で吸いましょう、小学生のマリファナ吸って一緒にシャボン玉を吸って、空にポチポチ泡は弾き出され、そこから出てきたゼブラにキリンに、マサイ人は踊って立って、旅はまだ終わりませんよと、江戸時代の夢の中から凍えのあるその景色、この橋渡るべからず、俺は一級のもっと遥か上、頭良すぎて気違いと言われ、いじめ嫌いで人を刺し殺し、肩で腹を切って怒られた、あの小学3年生の思い出があなたを人を殺すのか、いじめたやつは地獄が当たり前、お前の母ちゃん殺したのか、いじめられた人が教訓それはやりすぎ、あなたは関係ないでしょ、どうせ私は一人でいつも街で一人旅、きょうちゃんそろそろ帰っておいでよ、フェイスタイムしてんじゃ寂しくないから、また来月どこかの海渡って、あんた電報得意でしょ、トントンツツトントンツツトントンツトンツンタンタンツトントントンツトンツトントン、おりゃ親父と電報でやり取りしてた、電電公社の電池の中で、お前ら知らねえだろけど、俺は1980年にインターネットの黎明期、夜明けが俺と電電公社とビッグと一緒に、お前ら好きな iPhone 持って朝鮮中国監視してた、バカなやつら俺たちは、いつまでどこまでどこまで遡ってく、船に乗って一緒に一緒に登ろって言ってた、タイタニック、サンズの川で沈没して、私たち今どこに行く、あちらの世界に行きたいのに、沈没してディカプリオの真似した恭平、あんたどこに行くのです、十字架のふりして、それジャグでしょ、キリストなんか全然信じてないでしょうね、イスタンブールで会ったキリストがいた、あんた生きてるからいいなって羨ましそうに俺を見てた、俺を見てた、俺は生きている、俺は生きている、サンズの川で自殺して現実に戻ってきた、あんたなんでしょう、シャーレ神戸の爆弾引き連れ、札幌の国内の前でみんな二度上げ、優勝したけど何の試合で勝ったかわからず、みんなでクイズを始めてる、何もかもみんなわかりません、わからないから前に進むのですよ、見たことないからねね、手を動かすのですよ、見たことないからねね、旅をするのですよね、そこで会った人はね、ナイスとミーチューじゃなくて、I know you, I know you, I know you, I know you、 あなたは翔一郎だった、お前うんこ触るために爪切りすぎて
深爪何やってる札幌の街に早く帰ってきなさい恭平なんで昨日電話しなかったんですか皆さん心配してくださいちゃんとねこれ普通のお父さんに戻りたいと思う自由研究残ってますよとけちゃん僕言ってたのあなたが決めたでしょヤモリの研究しようって決めて下書きまで書いてきたのにけんちゃんが一週間も黙っていたのヤモリが実は夜逃げして大丈夫私の頭の中は YouTube より YouTube チューブチューブで飛んでるあちらとこの世が一緒に摩擦もないままぬるぬるどこかで肉もしこしこならならぬるソファーの上でベビースター食べてるこぼしたゲンが言った私は幸せはぁ、あ、お疲れ様でしたそろそろあれなのかな、これとした時間はあ、まだあと10分ぐらいあるよスイカ大好きな種がいっぱいおいしい赤おいしい赤いつでも食べれるよ大好きスイカ大好きスイカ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 おおおおおスイカスイカを Last day in to close the door スイカスイカ止めていてて That's fine スイカスイカをスイカをスイカボイスイカスイカスイカをスイカパパ眠ってるのわからないけれど下の階にいることは確か洞窟の中ウルストラロピテクスの中幻影になのビビってるんじゃないかってお着にふーちゃんに下の洞窟に来たけど何も喋らずに帰ったドドドドドドドカーテンも開けられずに泣いてた
空気も吸えずに苦しみ地獄にドロドロ落ちてくなずたって気球に乗って下に落ちてくスイカスイカそろそろスイカスイカ食べたらスイカスイカおいえ夏休みの最終日今日へ弱いから今年はどこか行ったらスイカスイカあなたはパパのプリのするプロでしょスイカだったスイカさ早くから朝ごはん作りすぎてくのダッシュだったった一人ホテルやりすぎてるから最後にスイカうつになるでしょ4階から1階の洞窟に一人下がって鍵開けて閉めて一人こもり窓も太陽も月も何も見えないその世界で言葉だけがいつも僕の心にやってくる殺しそうになるその言葉弾けて飛び飛びと僕はどこかに行くのさ私はいなく心は遠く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 に渡って僕の旅立って体はいつか知らずに消えてゆくよシャレコーベリスも消え去って私が残らず体は動かずたったったじゃたつかまり立ちもできずに立ち上がることもできずに本読めずに泣いてたてでででスイカうんずスイカそろそろスイカそろそろスイカ食べたら切ってきたスイカの3つの切れ端真四角のスイカを食べながら夏が終わるよ僕の夏は終わるよ夢の夏が終わる洞窟から出てきたいけど僕はまだ魔物の前にその落とし穴に落ちてくどこまでも落ちてくなぜ歌う歌ができるのどこのまま秘密を教えてあげようかまだ彼らは踊りたいのだから私は洞窟の中から出てこれないのスイカ三つ食べてバイバイベイビーベイビー遊んで会おう来週そろそろ出てこれるかもよ三つのスイカと一緒に洞窟死者がたくさん言葉にならない歌がたくさん泣き殻になり涙流し恭平どっち行かないでと叫ぶから僕は洞窟の中でもって鬱になって私はなんと踊ってるのよ知らないでしょうねみんないつものあたり太陽の下の人々は忘れて私を忘れて洞窟の中で一緒にダンスを踊ってるんですよ死人と一緒に死体と一緒に屍ばかりの獣たちが忘れてたもの全部持ってきてリュックサックなんかないから背中にどんどん乗してく重すぎて私は歩けないコロコロ転がりまた振り出しそして洞窟の中黒い海の中一人船の上そしてまたスイカが三つまたそのまま繰り返しの毎日が訪れる退屈の殺し屋ばかりが僕の前に泣いてスイカを見て君の目はいつも涙目だねよねタフちゃんサンキュースイカを見つくれたあなたの小さな小皿見てて涙流して見つけた歌の言葉の蜜の中の中蜂飛んでどこまでも飛んで言葉持ってく蜂たちが空の向こうで飛んで窓を開けましょうそうさそうさそうさバインドを開けてよ窓開けて空が見えてのね朝だったんだ日付確認携帯電源入れましたそろそろ家族にフェイスタイムしよう4階の家族に向かってエレベーター乗ってスイカ切ってるから早こいさおいさっさっさらイエスイカスイカス
すすいかすいかなら、そうやってできたこの歌が僕らは大好きで、みんな大好きで、同級生の子供の妹が大好き、スイカ大好きで、なんでか僕の洞窟の話はもういいじゃん、もういいじゃん、すべてを忘れていつまでも生きていこうね。ララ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 ラティラルティル、いつまでたっても僕はいつかなって、この部下ちっちゃいラボリカチュウエスタスティコマチュマラコスティ、そうさ危ないのよ、私をほっといたらこんなどうしようもない、ダムは放水を雨やみ続け、日照りの中人々死んで、人々の中の涙のシャワーが喜んで、スタジアムなってサーマソニーみたいに集まって、人が踊ってニュージーンズみたいにラララララ踊って、ダンスで四つ打ちララソン、二人とコンココンコン、スイカ鼻水が自動的に口に流れてく、ララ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 、いつもの腰だっていうのにナスティキンカッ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 ピッペピコ、皆さんありがとうございました。すごいですよね。これはまた投げ銭でしょ、話が楽しくなってきた、困ってる人手を挙げる準備よ、ララランララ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 ラ、スイカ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 、はい、だからそうやって歌が出てくると日こうやってまた打つから戻ってくる、ちょっと今日はね、そういう打つからこう層に戻るとかじゃないの、打つも悪霊みたいなもんだから、これ嫌ったらかわいそうじゃん、だからそこで俺多分もういますみたいな感じで意地で生きてんのよ、そう、でもそうしないと多分命はね続けられないしね、あ、なんか悩み系の人ですかみたいな感じになっちゃうね、そういう意味では多分大事な感じかな、それでいきましょうか、これね、そろそろみーこ30分、じゃあ回転の手話歌って投げてもらってさって帰るよ。下る船はもういらない、私が船だから、海底だと思っていたのは頂だった、知らぬ異界墓に住むには浅すぎる海、日が霧のように溶け込んできたので、天と海がその時ゆるりと入れ替わったのです、川を出て丘を下る、流れを下る、船はもういらない、私が船だから、海底だと思っていたのは頂だったのだ、知らぬ異界墓にするには浅すぎる、日が霧のように溶け込んできた。
のね。天と海がその時ゆるりと入れ替わったのだ。天と海がその時ゆるりと入れ替わったのだ。投げ銭したい人はそこに適当にもう昨日払ってくれた人もいるからもう特にあれを請求せんよ。でもくれた人はもうむっちゃお礼言います。ちょっと握手させてもらっていいですか。この辺に、あ、すいません、おはようございます。握手させてもらっていいですか。